すごい勢いで食べてますよ。ね、こんな近づいたらこう逃げるんだけど、すごい勢いでトウモロコシとかヘイキューブを食べてますよね。これ山の方でね、食べるもんがそらこないですよね。これあんなとこ緑あって残ってるってことは食べられへんから残ってるんであってね、ほんまに食べるもんがない。これ松葉なんか食べられへんし、塩気もあるやろうし、木はね下草が生えるような状況にも全くないような感じやちゅうのがよう分かりますよね。そらこんな餌なかったら、そら食うもん鹿はそら困りますよ。これね、ほんまに何にも食うもんがない。そら鹿にとってここで養蚕おんのは食べるもんがなくて飢餓状態でえらい困ったとこやなということがよう分かりますよね。